というわけでファーストラブ、はい。ファーストラブってなんか前までラーメン大好き田辺さんとかなんかなんだっけ他になんかふざけた名前の曲結構あったじゃないですか。はい。路線変えたんです。路線変えたんですか。はい。前からやっぱちょっと宇多田ヒカル尊敬してて。あ、宇多田ヒカルに対するリスペクト、はい。パクリじゃないですか単純に。パクリなんです。パクリじゃない。はい。どういうことですか。確かに似てるかもしれないです。似てるの曲名が同じだけじゃなくて似てもいるの完全にパクリじゃないですか。人によってはそう捉えられるかもしれないですけどパクリじゃないです。いやもう本格的にパクリだなって今思いましたけど曲名だけだと思ったんですけどまさか曲調も似てると思う人がいるかもしれないって、はい、いやそれは思うも知っててくれなくパクリじゃないですか。そんなつもりはなかったんですいやなんでしょうつもりがなくやったら許されるとかないですよ。いや殺すつもりじゃなかったんですとか言ったらもうその殺人犯ほとんど無実になるんで、やっぱこんな世の中でもそれはまだ許されないです。こんな世の中だからじゃないですかね世の中だから、はい、昔だったら別にまあ仕方ないかとかってなったと思うんですけどなんだかなそうなんですね。まあじゃあ路線変えてパクリ路線これからパクリ路線で行くやっぱ宇多田ヒカル目指していきたいなさっきパクリじゃないって言ってたのにこれパクリ路線で行きますって本当はどっちなんですか。パクリじゃないです。パクリじゃないです。パクリじゃないんですよね。そうですよね。はっきりしてもらえますかどっちかに何言われても言いなりじゃないですか。確かに殺したんですかって言ったら殺しましたって言うし殺してないんですよねって言ったら殺してないですって言うしでも殺したんですよねって言ったらはい殺しましたって言うしどうしていいかわからないんでそういうの待ってた寂しかった私の夫が昨日、うちの飼い猫がビーズクッションに、はい、ビーズクッションの上でおしっこをしちゃったらしくてで働くデブさんの旦那さんがそのビーズクッションの中のビーズを全部出して全部ビーズを洗って干してるらしいんですよ。でそれを聞いていやすごいなと思っていやできればそういう風にいや頭の中でねパッとこれを洗うにはもうこれ全部ビーズ出して全部洗って干したら元に戻せるなと。でもそんなことできないからもう捨てるしかないな、もしくはこのまま使うしかないな、で俺だったら嫌だから捨てようってこの人だったら多分そのまま使うんだと思うんですよ。でまさか中のビーズ本当に出して全部洗って干す人いないと思ってたんですけどそれをやったと。いやすごいな。いややっぱりねいわゆる旧帝国大学の理系の院卒でまあ某有名メーカーで、まあ、いわゆる技術系総合職としてねやってらっしゃるやっぱりものづくりをねやる人っていうのはやっぱそこまでやるんだな仕事でもそういうこんなの一からこれ全部やり直しかめちゃくちゃ手間かかるじゃんみたいなことをやるんだなっていうね
そういう感覚がもう身について、確かに。る人じゃないとなかなかビーズクッションの中のビーズ全部出して洗えないよね。本当ですよね。いや洗えない。最近 DIY やろう、そのなんか猫が通れるドアを作ろうとしてるんですよ。クーラー開けっぱだったらクーラーのお金すぐかかっちゃうんで、なんかまあそういうのいろいろ、部屋の扉ってことですか？そうです、そうです。なるほどね。いろいろ作ろうとしてるんですけど、とかまあいろいろなんか作ろうとしてるんですけど、どうやってやるんかなって言ったら、まず設計図書き始めてるんですよ。いやそうだろうね。そうだろうね。まずそれはそう設計から入るよね。図面引く。絶対そうなるよね。だから普段からやっぱものづくりしてる人ってもう本格的なんだろうね。買ったらあるんですよ。その既製品。あるよね。買ったらいいじゃん。いやでもそんなの作れるじゃんって。やっぱ作れる人から見たら作れるのになんでやねんって思う。いやそうなんですよ。だからそれに繋がるんですけど、私は刻みネギを買うんですよ。はいはいはい。切ったらいいじゃんって言われるんですよ。はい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 。だからそれがめんどくさいから買ってんねんけどって。はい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 。そういうのはよくある。確かにね。まあだからまあ刻みネギを買うっていうのは確かにね、こうぐるぐる飛ぶんだよね。本当ですね。そう飛ぶんですよ。そう刻みネギ買うっていうのはね、当初俺もねすごい抵抗があったよね。すごいあった。ネギ売ってんのになんでその刻んでパックに入ってるやつ買うんだっていうね。刻んだらいいじゃんって俺も思った最初、それと同じことをずっと前に思ったのは水を買う買わない問題の時にね、水買うかみたいなね、水道の水飲めるじゃねえかよと、なんで水買うねんっていうのは大昔その昔思った。でも全部やっぱり、ね、当たり前になるんだよね。そういう動きおかしいね。NV350 ね。これね。右曲がり。これキャンピングカーでよく使われてるやつなんだこれ。多分閉まってるでしょ。はい、そうですね。NV350。あんな車ね、あったんだって俺今回キャンピングカー探して知ったよね。日産の NV350。全部閉まってましたね。なんかすげえ変だったね。変でした。様子おかしすぎる。ああいうのは近づいたらダメだよ。ダメだよ。いやすごいよね。やっぱそのビーズクッションのビーズ全部出して洗ったっていうのはやっぱりすごいね。えぐいえぐいわ。ありがとうございます。はい。よし。じゃあ。太郎さんを散歩するでいい。あ、わかりました。OK です。じゃあもう外下ろしていいですか。よし。はい。太郎の散歩行くよ。太郎のこれは使わないですか。これ何ですか。ああ、使わないです。はい。これとこれはよいしょ。一旦ここに置けばいいよ。はい、わかりました。はい。すいません。これもここです。あ、おやつは違う。そうだね。はい。考えてから喋ってほしい。で、私
小太郎って言ったらもう抱っこしてみたいな。はい、抱っこちゃん、はーい、おい面白いでしょ。面白いです。リードの中にありますか？え？リードの中にあります。リードの中にあるよ。じゃあ散歩行ってきます。